皆さんこんにちは、フィットネスメンターヒロです。今回もご視聴そしてご筋トレありがとうございます。今回はめちゃめちゃハードなヒートをお作りしました。で、今回最後までできなくても全然 OK なので、できるだけ僕のスピードについてきてください。できるだけ同じスピードでできるように頑張っていきましょう。じゃあ早速マジでヤバいヒートやっていきましょう。自己責任でお願いします。さあ今回ですね、めちゃめちゃハードなヒートをお作りしました。マジでめちゃめちゃきついので、ぜひ僕のスピードについていって最高に最高に追い込みまくっちゃってください。さあ脂肪を燃やしまくり、身体機能上げまくり、心肺機能上げまくり、そしてミトコンドリア増やしまくり、過去最高の自分作っちゃいましょうか。じゃあまず一発目は高速スクワットからです。さあこのペースですよ。このペースを守っていきましょうか。じゃあ40秒トレーニング20秒休憩で、今回はそれを10セット行っていこうと思います。途中僕もめちゃめちゃスピード遅くなってますが、できるだけもう最初から全力でこのペースでできるように一緒に頑張っていきましょう。残り20秒間ですよ。さあ皆さん画面を見てください。このペースでできるようにしていきましょうか。かかと重心、お尻を後ろに突き出すようにして、そして限界突破、一発目からもうあと先考えずに超本気でいきましょうか。できるだけ早く体幹固定して、足の筋肉、全ての筋肉を使って早く降りて早く登っていく。20秒間休憩していきます。フィットネスメイトではこのような形でトレーニングとか実況付け投稿しますので、もしチャンネル登録がまだの方はよかったらチャンネル登録、そして高評価の方もよろしくお願いいたします。ということで次の種目はサイレントバーピー、腕立て伏せバージョンになってます。女性の方は腕立て伏せができない方も中にはいるかもしれないですが、浅くても全然 OK です。男性の方は顎をつけちゃいましょうね。顎を地面にぶつけないようにして、そして高速でいきましょう。これ早回しじゃないです。マジで等倍でやってますので、もう僕のこれ限界です。これ以上早く動けないだろうっていうスピードでやってますので、皆さんもぜひ一緒にやっていきましょう。このペースですよ。さあ起き上がってしゃがんで腕立て起き上がる、そのペース残り20秒間続けていきましょう。さあ一回もこれは妥協せずにそのまま超本気でいきましょうね。途中までしかできなくても全然 OK です。また次回挑戦するときに1回でも1秒でもいいから長くできるように頑張ってください。残り9秒間、じゃあいきましょうか。残り6秒間、まだまだいけるでしょう。ここから追い込むか追い込むか来るか。オッケー、20秒間休憩していきます。さあ食事管理は体づくりにおいて大事なところから、食事管理は体づくりにおいてめちゃめちゃ大切になってくるんですよ。そのやり方すべて概要欄にまとめてますので、よかったらそちらもチェックしてみてください。そして皆さん水分もしっかりと摂取してくださいね。結構喉とかカピカピになると思います。もうそれぐらいもうめちゃめちゃもう呼吸しまくる種目になってるので、さあ水も飲みながら水分補給しながらパンチ&アッパー繰り出していきましょうか。このペースで体幹しっかりと固定しながら、もう途中なんかよくわからなくなってきても全然 OK、 とりあえずパンチを繰り出していきましょうか。全力で体幹固定しながら下半身も使ってちょっとツイストも入れていきましょうか。できるだけ力づくでも大切なことは早く全身の筋肉を使って早く打つことです。残り20秒間、まだまだいけるでしょう。諦めたらそこで試合終了ですからね。あなたの本気見せてくださいよ。まだまだいけるでしょう。まだまだいけるはずです。残り10秒間、あなたの本気少し遅くなってきたんじゃないでしょうか。スピードが遅くなってきたんじゃないでしょうか。残り3秒ですよ。そのままキープしていきましょう。 OK ナイス。20秒間休憩していきます。休憩は次のトレーニングを全力でやるための準備期間です。しっかりと休憩していきましょうか。呼吸は整わないはずです。仕方がありません。呼吸なんて整えなくても大丈夫です。この10分間だけあなたの超本気見せてください。その代わりもし体調が悪くなった場合は即座にトレーニング中止してください。さあ行きましょうか。サイレントバーピーです。しっかりと腕立て伏せするときは体幹固定しながら早くですよ。降りるときも早く、そして持ち上げるときも早く、全力でやっていきましょう。そして頭上で手を上げていきましょうか。行きましょう。まだまだいけるでしょう。諦めたらそこで試合終了ですから、頑張りまくるか。さあ残り20秒間スピードを落とさないでください。まだまだいけるはずです。あなたの本気はまだまだいけるはずです。自分との戦い、あと先考えずにマジで今を超本気で頑張っていきましょうか。脳みそが止めさせてきます。それ筋肉で破壊してください。あなたの脳みそが必ずあなたを止めようとしてくるんですよ。それを筋肉で阻止してぶち壊して、過去最高の頑張りを今ここで見せてください。さあ次の種目もまたサイレントバーピー、嬉しいですね、最高ですね。さあ行きましょうか。
超本気で高速サイレントバーピー。さあしっかりと体幹固定しながらできるだけ早く起き上がって頭上でタッチ。呼吸が苦しい、心臓がバクバクなってきてると思います。わかります、マジできついっすよね。だからこそここから頑張るんですよ。スピード落ちてませんか？見てください、映像を見てください。僕も確かに落ちてます。でもこの速度保っていきましょうか。この速度を保っていきましょう。残り17秒間、本気を見てください。頑張るか、頑張りまくるか。ここからここから残り10秒間、速度を上げていきましょう。体幹しっかりと固定してできるだけ深くしゃがんで諦めない、諦めない。残り4秒間、そのまま動き続けましょうか。2秒前、1秒前、 OK、 ナイス。20秒間休憩しています。今回はこの5種目をもう1セットやっていこうと思います。たった5分で終わりです。1日のうちの5分ってマジで一瞬で過ぎ去ってませんか？ YouTube とか見てたら多分5分なんか一瞬で過ぎてくると思うんですよ。その5分間だけ超本気っていう時間にしてみてもいいんじゃないでしょうか。それを今ここに費やしてみてください。さあこんなに頑張ってる人は今日本で何人いるんでしょうか？いいじゃないですか、日本一頑張っちゃってもいいじゃないですか。自分のために筋トレしまくっていきましょう、高速で。さあ諦めたらそこで試合終了。行きましょう、行きましょう。こんなにきついトレーニングしてるからもうレベルアップしまくりでしょ。マジでメタルスライム破壊した時ぐらいレベル経験値もらえますからね。マジでやっていきましょうよ。できるだけこの速度を見てくださいね。落ちてきてませんが、スピード落ちてませんか？上げていきましょう、むしろ上げていきましょう。気持ちだけでぶち壊していきましょうよ。この無理かもしれないっていう弱い自分ぶち壊しちゃってください。残り4秒間、3秒前、2秒前、1秒前、 OK、 ナイス。20秒間休憩していきます。しっかりと水分摂取してくださいね。でも水を飲みすぎると多分お腹がチャポンチャポンになっちゃって気になってくるんで、適度に喉を潤す感じでいきましょうか。これ終わった後マジで達成感マジで半端ないです。もしかしたらちょっと気分が悪くなってしまうかもしれませんが、そこまで頑張ったことはめちゃめちゃいいことです。その代わりご自身の体調だけはしっかりとご自身で管理していきましょうね。無理はしないでください。でも今はもうできるなら無理していきましょうか。もうわけわからなくなってきましたが、無理せずに無理しまくっていきましょう。じゃあ本気でいきましょう。しっかりとサイレントバーピーを体幹しっかりと固定しながらできるだけ早く早く、そして深くしゃがんでいきましょうか。腕立て伏せもできるだけ地面に胸がつくようにしていきましょうか。そしてできるだけ早く起き上がって上でタッチ。さあ残り20秒前となりました。本気を見せてください。スピードを上げていきましょう。残り14秒間、本気を見せ続けてください。超本気、超本気、まだまだいけるはずでしょう。諦めたらそこで試合終了ですよ。諦めてませんか？残り5秒ですからね、たった5秒ですので、本気でいきましょう、気合でいきましょう。 OK、 20秒間休憩していきます。さあ今回の種目マジでめちゃめちゃやばいと思います。これ終わった後マジです、もう最初は僕も息するだけで精一杯やったんですけど、途中からマジでよく頑張ったなってほんまに達成感感じまくったんですよ。ぜひ皆さんも全力でやって達成感感じまくっちゃってください。おっしゃー、ナイス。いきましょうか。パンチ&アッパーしっかりと体幹固定しながらできるだけ早く早く、リズムなんかめちゃくちゃでいいんで、体幹だけしっかりと固定して下半身も使いながらできるだけパンチとアッパーを力強く繰り出していきましょうか。残り25秒間止まらずに打ち続けましょう、打ち続けましょう。まだまだ速度を上げれるはずです。もっと上げてってください。諦めてませんか？残り15秒間ですよ。本気で高速パンチとアッパー、体幹固定して下半身も使って力強く、止まらない止まらない。残り7秒間、打ち続けていきましょう、打ち続けていきましょう。ご自身のために、3秒前、2秒前、1秒前、 OK、 ナイス。20秒間休憩していきます。マジでめちゃめちゃきついですよね。でもラスト2種目で終わりです。40秒で終わりです。これでレベルアップしまくりますかね。しかもタダじゃないですか。タダでレベルアップしまくれるって最高じゃないですか。さあ今一度トレーニング動画を見て、そしてこの速度でサイレントバーピーしていきましょうか。絶対にこの速度でやっていきましょうね。残り35秒間、超本気を見せてください。ここからですよ、ここからですよ。自分との戦い、必ず自分に打ち勝つ、今を超本気でやっていきましょう。マジで体がマジでめちゃめちゃ変わってくれますからね。残り20秒間やっていきましょうか。いけるいける、まだまだ、ここからここからしっかり体幹と固定して、でしっかりと早く早く早く動いていきましょうね。画面を見ながらやっていきましょうか。この速度ですよ。わかります、止まりたくなる、わかります。マジでめちゃめちゃきついけど、絶対に歯食いしばっていきましょうよ。ラスト1回ラスト1回、 OK、 ナイス。20秒間休憩します。さあ次の種目でラストになりました。40秒間で終わりです。40秒間で終わりなので、あなたの40秒間の本気をぜひ見せてください。頑張るか、頑張りまくるか。さあ行きましょう。3秒前、2秒前、
1秒前、 OK、 ラストナイス、いきましょうか。ラスト1セットをしっかりと体幹固定しながら腕立て伏せも深く、そして早く起き上がる。ここからここからまだまだいけらずですよ。スピード高めていきましょう、上げていきましょうか。残り30秒で終わりです。この30秒に超本気を見せてください。もうただただシンプルに本気で動き続けるだけです。残り20秒間、シンプルに手を上げて腕立てをして体幹固定していきましょう、いきましょう、止まらずにいきましょうね。残り14秒で終わりです。残り12秒、たったラスト10秒で終わりますよ。この10秒本気でいきましょう、本気でいきましょうか。残り5秒前、4秒前、3、2、1、 OK、 ナイス、お疲れ様でした。めちゃめちゃいいトレーニングができたんじゃないでしょうか。自分自身に今はもう地面か天井かしか見えてないと思うんですけども、息の音しか聞こえてこないと思うんですけど、自分自身に大きな拍手、そしてナイスと褒めまくってあげてください。マジでよくここまで頑張りました、素晴らしい。フィットネスメイトではこのような形でトレンドが実況付けとこしますので、もしチャンネル登録がまだの方はよかったらチャンネル登録、そして高評価からもお願いいたします。ぜひ感想コメントで聞かせてください。僕のトレーニング動画、そしてインスタグラムでは手軽にできる筋トレ動画を投稿してますので、よかったら概要欄にまとめてます、そちらもチェックしてみてください。